どうも、今回のあらすじということで、まあ、今回、まあ、主役いただけたんで、まあ、相当、まあ、なんていうのプレッシャーと、まあ、戦いつつなんですけど、まあ、ラブストーリーということで、まあ、ちょっとキスシーンがあるっていう聞いたんですけど、やっぱその、まあ、キスシーンがある、まあ、前日やっぱラーメン二郎とかね、食べちゃうとやっぱニンニク臭いのが残っちゃうかなっていうのが、そこがまあ懸念なんですけど、今回濡れ場も初挑戦ということで、一応まあ肉体作り今仕上げてる感じなんですけど、まあな、どこまで行っちゃっていいのかな、オチね。今回そう、まあオチが結局僕のまあラブストーリーが、結局僕があの萩原聖人だったっていうありがとうございました。乞うご期待。